皆さん、こんにちは。今日は田んぼの水がどこから来るのか、それと畳と海の話です。ぜひ楽しんでみてください。散歩をしてから田んぼに水が入ってきていました。この水がどこから来ているのか気になりませんか？ここは開いていません。向こうの方から水が入ってきていそうです。見に行ってみましょう。あの穴はこの田んぼに水を入れると道路ですね。水は上の田んぼから下の田んぼに流れてきます。ここは木が生えています。今年は田んぼにしないのからりません。でも、ここまで水が来てきますね。この田んぼを通して下の田んぼに水を送るんだと思います。2箇所水の動きから見えます。2から上の水がここを通ってここから地面の下を通ってbenar biar panjang kita この田んぼに出れています。あそこに僕園の子たちがいます。農業の体験に来たんと思います。こっちの田んぼは水が入っています。ということはもうすぐだっています。稲にお米ができます。こんなに狭い橋も田んぼにするんですね。水が流れています。以上です。どうもありがとうございます。